の出番が回ってきたんだぜ。あ、よかった。もう出番は来ないのかと思ってたぞ。結構このシリーズ好評だからね。マリサにもやってもらうことにしたわ。いい判断だ。暴れ倒してやるんだぜ。なんか珍しくマリサが燃えてるんですけど、どんな世界なんだろう。気になる。もしかしてこの調子で前職いけてしまいます？うん、正直ネタ切れが深刻なのよね。他の色が最強な世界のネタが浮かべばかな。それは寂しい。シオンも紫が最強の世界したいのに。え、何言ってるのよシオンちゃん。シオンちゃんは赤が最強の世界あったでしょ。もし紫が最強の世界ができたとしても、プレイするのは私なんだから。それだけはやー。私が主役の黄色が最強の世界が嬉しいっていう人は、高評価にチャンネル登録、通知音をよろしくお願いするんだぜ。シオンの紫が最強の世界が見たい人もよろしくね。霊夢はあんなこと言ってたけど、絶対にシオンがやるんだから。よし、それじゃあやっていくぞ。黄色のアイテムを探さないとな。お、あれってもしかして、荒廃したポータル見つけたんだが。うわ、いきなり壊れたネザーゲート見つけるなんてすごいじゃない。だから荒廃したポータルっつってんだろ。お、しかも蜂が近くにいるな。ハニカムとかも黄色判定だよな。ふふふ、どうかしらね。そこに蜂の巣があるから後で採取してみたら。その前にタンポポを見つけたんだぜ。お、これは今までの色と同じ足元に羊毛が出るパターンだな。その効果が優秀すぎるからね。やっぱりそれは外せないわよね。まあそうだよな。これのおかげでどこへでも行けるんだぜ。よし、それじゃあ染料を作ってみるか。黄色の染料にも何かあるよな。む、何も起こらないな。ピンクが最強の世界と同じで、黄色の染料も何かを染めるようなんじゃない？そういうこと。またそれは染められるアイテムが手に入るタイミングで教えてあげるわ。ふむ、なるほどな。わかったんだぜ。それじゃあ染料は後回しにして羊毛を試してみるか。これは持ってるだけで効果が発動するのか？お、なんかパーティクルが出てるんだぞ。ほんとだ。ふむふむ、なるほど。低速落下にジャンプブーストもついてるみたい。めちゃくちゃ飛べるんだが。うわ、すげー。それめちゃくちゃ便利じゃない。タンポポと組み合わせて使えばどんなとこでも自由に移動できちゃうわね。ふふふ、最高でしょ。青の羊毛の時の遥か上空にワープするのも良かったけど、こっちの方が使い勝手がいいかと思ってね。これは村とかを探すのにも便利だな。よし、この能力で荒廃したポータルまで行ってみるんだぜ。ということでやってきました。む？このポータルには金ブロックが見当たらねえな。チチチチチ。とりあえずチェストの中身を確認してみるか。金とか入ってるかもしれないしな。しょぼすぎました。うわ、これはひどいんだぞ。やっぱりマリサって。おっと、それ以上は言わせねえよ。でも金のクワが入ってたじゃねえか。これは何か起こらないのか？残念。金ツールには何も効果はついてないのよ。それは悲しすぎるんだが。周りを見てもやっぱり金ブロックは見当たらねえな。これは諦めて別の黄色を探しに行くしかなさそうですよね。仕方ないか。ちょうどそこに牛がいるし、食料を集めて探しに行くか。そういえば木材もまともに集めてないからもうちょっと確保しておかないとな。お、そこにむき出しの鉄鉱石が見えてるじゃねえか。あ、鉄鉱石見つけたわね。実はさっきの黄色の染料で染められるもの、それは鉄インゴットなのよ。お、そうなのか。それじゃあかまどを作って鉄原石を精錬しないとな。まずは石のつるはしを作って丸石を集めるんだぜ。よし、少し鉄インゴットが作れたから染料を使って染めていくんだぜ。染料はオフハンドでいいんだよな。おっと、ゾンビが来ちまったか。おい、こら邪魔をするな。今からお楽しみタイムなんだからな。よし、倒した。それじゃあ染めていくんだぜ。うわ、マジだ。鉄インゴットが金インゴットになったじゃない。これはいいんだぜ。当然金防具を作っても何かあるんだよな。ふふふ、それはどうかしらね。試してみたらいいんじゃない？初期リスどこだったっけな？お、ここだここだ。ハニカムも採取しておきたいから、蜂の巣の近くで鉄を精錬するんだぜ。いい考えじゃない。精錬してる間に蜜レベルも上がったら嬉しいわよね。そういうことなんだよな。鉄原石もそこそこ集めてきたから一気に精錬していくぞ。よし、大体精錬も終わったんだぞ。それじゃあ金インゴット生成大会。お、なんだお前たち、私に興味があるのか？あら、かわいい。マリちゃんに寄ってきてるわね。同じ黄色だから仲間だと思ってるのかしら？え、蜂ってそんな習性があるのか？なんだよお前たち。情が湧いちまうじゃねえか。うわ、わいな。シオンも蜂さんに囲まれたい。あれ？今マリサタンポポを持ってますよね。もしかして蜂さんはお花を持ってると近づいてくる習性があるんですかね？私も知らなかったんだけど、蜂は花を持っている人に近づいてきて、花で繁殖させることもできるみたいね。そうだったのかよ。ほんとだ、ツルハシにも聞かれたら離れていってしまったんだぜ。私のことが好きで寄ってきたわけじゃなかったんだな。マリサががっかりしてるんだぞ。まあしょうがない。私は蜂と戯れに来てるわけじゃないんだ。鉄インゴットを一気に金インゴットにしていくんだぜ。うわー。よし、十分な数の金インゴットを確保したから、一気に金防具を作っていくんだぜ。この世界の金防具はどんな性能なのかな？楽しみ。まあ待て待て、すぐに見せてやるからな。それじゃあ行くぞ。お、なんだこや、なんか謎の光の玉が手に入ったんだぜ。なんなんだそれ、防具には見えないよな。む、でも名前がマジックヘルメットだな。これは確かに防具みたいなんだぜ。これはすごいんだぞ。防具の概念覆ったんだぞ。他の防具も同じようになるのかしら？確かにな。お、レギンスも変化したんだぜ。そしてブーツも、チェストプレートもだな。ねえねえ、それ装備したらどうなるの？めちゃくちゃ気になるんですけど。でか強すぎるやろ。エンチャント効果がすごすぎますね。それじゃあ装備していくんだぜ。なんだこや、見たこともない見た目の防具じゃないか。これは魔法のローブなんだぜ。すげー。なんなのよその特別感、めちゃくちゃ羨ましいんですけど。ふふふ、
くいいでしょ。マリサが担当するからと思って魔法使いイメージのローグにしてみたわよ。これはテンションが上がります。よし、ボールを作っている間にハニカムを採取できる状態になったから焚き火を置いてハニカムを採取するんだぜ。私もハチさんたちを怒らせたくはないからな。よし、手に入ったぞ。ハニカムはどんな効果なんだ。特に何も起こってる感じはしないわね。ミニクリップで使えるとかなのかな。うん、そういう感じじゃなさそうなんだよな。もしかして霊夢、効果がないのに思わせぶりな態度を示したんじゃないだろうな。私がそんな無駄なことすると思う。ちゃんと効果はつけてあるわよ。発動条件を満たしてないだけなんだからね。発動条件、発動条件って何なんだ。ハニカムは持った状態で水に触れるとあることが起こるのよ。近くに水があるみたいだし入ってみたらいいんじゃないかな。ふむふむ、なるほど、そういうことか。よし、それじゃああの池に入ってみるんだぜ。水に入ったら何が起こるっていうの。気になる。シオンちゃん気になってばっかりだな。だってしょうがないじゃない、シオンつよつよの世界大好きなんだもん。そうなんだこりゃ。周りの水が一気になくなったんだぜ。ふふふ、すごいでしょ。そのハニカムは水に触れると反応してマリサの周りの一定範囲を全て空気に変えるのよ。これはすごい。もしかしてこれ海終わるとかそういうこともできるようになるのか。できるかもしれないわね。でも反応すると水以外のブロックも壊しちゃうから使い方には注意が必要かな。なんちゅうもんを作ってんだ。うお、これはやばいんだぜ。水がある方向に進めばひたすら大地を壊しながら進めるじゃねえか。本当に全てのブロックを破壊していってますね。移動にはいいかもしれませんが探索には向かないですね。村なんかで間違えて発動しちゃったら村そのものがなくなりかねないわね。この力危険すぎる。あら、お気に召さなかったかしら。お気に入りました。いや、これマジでヤバいな。私が通ってきたところがとんでもない地形になってるじゃないか。これは破壊神だ。マリサいいな。シオンもこの能力で走り回りたい。シオンちゃん加減を知らないからな。でもここまでいくつかの能力を試してきたんだが回復系のアイテムがないんだよな。お腹が空いてきたんだぜ。実は食料系も用意はしてるんだけどね、マリサがまだその対象アイテムを手に入れてないのよ。人参かリンゴを手に入れたら解決すると思うんだけどな。黄色が最強の世界で人参とリンゴ？ははー、なるほど。あれに違いないわね。これは間違いありませんね。そういうことか。オーク系の葉っぱを壊せばリンゴは手に入るけど、めんどくさいから村でも探すか、と思ってたらすぐに村が見つかったんだぜ。うん、サバンナの村か。サバンナの村って人参とかリンゴって手に入ったっけな？やっぱりありません。どっちも全然見つからないんだぞ。俵は置いてあったけど、畑も小麦ばっかりだったんだぞ。チェストもパンしか入ってないしな。なんか見てはいけないものを見た気がするんだぜ。仕方ないから別の村を見つけたぞ。大河の村には人参かリンゴあったかな。人参はないかもしれないけど、リンゴは見つかった気がするんだけどね。お、あったあった。やっとリンゴが見つかったんだぜ。でも2個だけですか。これなら多くの葉っぱを壊した方が効率が良かったですよね。それは言わないお約束。で霊夢、このリンゴをどうしたらいいんだ。実は金インゴットに食べ物を染める効果があるのよね。オフハンドに金インゴットを持ってリンゴを右クリックしてちょうだい。よし、それじゃあやっていくんだぞ。ぬ、リンゴが消えたんだが、インベントリに入ったのか。うわ、すごい。こんなに簡単にエンチャントされた金のリンゴが作れるなんて、これはいい世界すぎる。リンクが最強の世界の方が食べ物手に入れやすかったけどな。まあその辺はプレイする人に合わせて調整してるから。マリサは食べ物食べなくても生きられるでしょ。わしゃバケモンかい。エンチャントされた金のリンゴは嬉しいけど、これじゃあ数が集まらないからパンも回収しておくわ。ひもじい。なんで最強の世界でこんなにひもじい思いをしないといけないんだよ。これぞ白霊流アメトムシ。最強の世界で無知要素入れてくるなよ。よし、それじゃあネザーに行きましょう。ぬ、それならマグマだまりを探さないとだな。ふふふ、それがこの世界簡単にネザーに行けちゃうのよ。なんだ、それならそうと早く言ってくれよな。どうやって行ったらいいんだ。金ブロックと棒で作れるアイテムを使うのよ。ふむふむ、なるほど。レシピは簡単みたいだな。金インゴットも増やしておいたからこれで金ブロックも作れるな。それじゃあまずは金ブロックを作って、棒はどうするんだ。上段に3つ置いてちょうだい。お、金ができたんだぜ。てか霊夢、村で金は確保できただろうが。だってしょうがないじゃない、せっかく作ったレシピ披露したかったんだもん。気持ちはわからないでもない。よし、それじゃあこの金を使ってみるんだぜ。これを使ったらネザーに行けるんだよな。一体どうなるんだ。痛い痛い痛い。うわ、なんだこれ、なんかでっかい、でっかいネザーゲートが出てきたんですけど。こりゃいいな、マジで簡単にネザーに行けるじゃねえか。よし、それじゃあネザーに行って黄色集めだ。よし、ネザーにやってきたんだぜ。あら、足元が羊毛になってゲートが割れちゃったんだぜ。タンポポを持ってたわけじゃないんだけどな。なんかバグったのかしら。まあいいじゃない、いつでもネザーゲートを作れるんだし。まあそうだな。それじゃあネザー探索でもしようか。でもネザーに黄色のアイテムなんてあったっけ。ピグリン要塞に金ブロックがあるけど、金はもう手に入れてるもんな。ブレイズ関係のアイテムなんじゃない。ブレイズロットやパウダーも黄色といえば黄色だもんね。あ、なるほど、確かにそうなんだぞ。となると目標はネザー要塞ですね。この能力があれば要塞探索も楽々だろ。サクッと要塞見つけてブレイズを倒すん
だぜ。む、先にピグリン要塞を見つけちまったな。ピグリン要塞には特に用はないが、ピグリンたちと戦ってこの防具の強さを確認してみようかな。ちょっと乗り込んでみるんだぜ。食料もあんまり持ってないもんね。金人参も見つかれば嬉しいんじゃない？まあそうだな。ピグリンたちを倒して食料確保、それをしてからネザー要塞を探すか。うわすげー、やっぱりこの防具も強すぎるじゃない。攻撃してきたピグリンたちが倒れていくんですけど、これは楽しすぎる。私にはもう怖いものは何もないんだぜ。こんなにピグリンがたくさんいるところに突っ込んでも平気なんだよな。この状況でチェストを開けてやるぜ。あーかにえかに、周りでなんか雄たけびが聞こえるけど私には関係ないんだよな。でも食料は少ししか入ってなかったわね。もうちょっとチェストを探すか。いつもは怖いブルートたちだけど、この装備の前では無力なんだよな。お、ここにも金人参が入ってるじゃねえか。あらいいじゃない、かなりの金人参が集まったわね。え、そこにも入ってるの？うわ、この要塞のチェストすごいな。一つの要塞で金人参40個も集まったじゃない。ふふふ、すごいでしょ。これが黄色が最強の世界。全く関係ないだろ。ネザー要塞、ネザー要塞、ネザー要塞も早く見つかってくれよ。お、あれってもしかして？ネザー要塞が見つかりましたね。歪んだ森の中にあってわかりにくかったですが、見つかってよかったじゃないですか。よし、それじゃあ乗り込んでグレイズのやつをやっつけてやるんだぜ。近くにスポナーあるかな？お、早速出やがったな。よし、殴ってこい。殴ってきた時がお前の最後だ。あー、私最強すぎる。確かにブレイズロットも黄色いな。ブレイズロットはどんな効果があるの？ブレイズロットは単体では効果はないのよ。ブレイズパウダーと合わせてクラフトすることで進化を発揮するわよ。ブレイズロットとパウダーをそれぞれ4個ずつ集めてちょうだい。よし、わかったんだぜ。そこそこ数が必要だからスポナー探した方が良さそうだな。オラオラ撃ってこいよ。撃ってきた時がお前の最後だ。あー、最強すぎる。よし、ブレイズロットが集まったぞ。これをどうしたらいいんだ？さっき作った金を改造することができるのよ。金と一緒にクラフトしてちょうだい。ふむふむ、そういうことか。ということは金がなくなるんだよな。先にネザーゲートを作っておくか。ん？なんで壊れたんだ？これもバグなのかしら？変化して使えたらいいんだけど。よし、普通に使えるみたいだな。それじゃあ金を改造するんだぜ。何ができるんだろうな。マリサ早くクラフトするんだぞ。何ができるか楽しみすぎるんだぞ。まあ焦るな焦るな。すぐに作ってやるからな。真ん中に金を置いて、十字にブレイズロット。空いたところにパウダーを入れてちょうだい。む？なんだこや。魔力？大？これは武器なのか？な、なんか攻撃力がすごくありませんか？でも僕たちの色の武器よりは弱いんだぞ。これが黄色の世界の最強武器なのか？ふふ、この武器には新しい試みをしてるわよ。うわ、でもこれすげえぞ。持ってるだけでものすごい大量のステータス効果がついてるんだぜ。これは最強武器です。あれ？でも新しい試みって、これだけじゃないってことよね？そうなのよ。まあそれは現世に戻ってから説明しようかな。まずはその状態の強さを確認してみたら？うわ、これはすごいんだぜ。めちゃくちゃ移動速度も上がってるじゃねえか。これはいろいろとはかどります。よし、現世に戻ってきたんだぜ。洞窟内に出てきたから地上まで戻ってきたぞ。あれ？さっきの魔力の色変わってない？そうなんだよな。どうやらこの魔力はいくつかの属性に変化するみたいなんだ。まあ完全に地上に上がったら見せてやるんだぜ。その前に、海終わってます。いいなぁ。自然も海割りたい。これは楽しすぎるんだよなぁ。よし、地上に戻ってきたぞ。それじゃあこの魔力の力を見せてやるんだぜ。こうやって属性を切り替えて使うことができて、全部で5種類の属性があるみたいなんだよなぁ。え？一つの武器で5種類も効果があるんだぞ。それはずるいんだぞ。何ってなんなんだよ。よし、それじゃあまずは雷から使ってみるか。ドラー。投げたところに雷が落ちたんですけど、なんだ雷か。投げたところにしか落ちないのか。青の剣の方がすごかったんだぞ。別に張り合ってるわけじゃねえんだよ。でも5種類の効果ってすごいわよね。使いこなすことができたら楽しそうよね。よし、次の属性に行くぞ。次は魔力、炎なんだぜ。ドラー。当たり一面が火の海になっちゃったんですけど、マリサが見えなくなりました。これは楽しすぎる。どんどん行くんだぜ。次は魔力、氷。これはなんとなく想像できるよな。ふむふむ、着弾したところに氷を生成する能力なんですね。これもいい能力じゃない。かき氷が食べ放題。さすがにゆこ様、着眼点が違います。赤はマルチツールになる魔力付きと、最初のいろんなステータス効果がつく属性と合わせていくつね。一つ一つはそこまで派手さはないけど、いろんなことができてこれもいい武器じゃない。でしょでしょ、また罪深いものを作り出してしまったわ。さすが霊夢ちゃん。なんかこうなることが予想できるようになってきた。でももうこれだけ強くなったら、あとはエンドラを討伐するだけだよな。そういえばエンダーパールを集めてこなかったが、エンドに行く方法なんかもあったりするのか？お、そこに気づいちゃった？もちろん用意してあるわよ。マリサが暴れたりないと思ってね。ここまで手に入れた能力で海底神殿を攻略してちょうだい。あ、なるほど。次の黄色いアイテムはスポンジですか？さすが霊夢感が鋭いじゃない。そういうこと。海底神殿でスポンジを4個集めて、また金とクラフトしてちょうだい。よし、わかったんだぜ。海底神殿なんか
速攻で攻略してやるんだぜ。ということで海底神殿を見つけました。この魔力の力なら泳ぐのもめちゃくちゃ早かったんだぜ。どうしてやろうかな。入り口を探すのがめんどくさいんだよな。それじゃあこのハニカムの力でぶち抜いてやるんだぜ。え、ちょっと待ってマリちゃん、必要なスポンジは4個でしょ。エルダーガーディアン3体しかいないんだから、スポンジ部屋のスポンジを回収しないといけないわよ。その能力じゃスポンジ部屋まで壊しちゃう。あ、そうでした。でも大丈夫だろ。早めに気づいてちょっとだけしか壊してないんだ。きっと残ったところにスポンジ部屋があるんだぜ。お、部屋があったな。私を襲ってくるとはいい度胸してるじゃねえか。この魔力の力を食らうがいい。あー、はっはっはっは、これは最強すぎる。海底神殿攻略は問題ないわね。あとはスポンジ部屋が残っててくれたらいいんだけど。大丈夫大丈夫、きっと残ってるんだ。残ってませんでした。マリサもうやけくそになって海底神殿壊しまくってるじゃないの。スポンジがない海底神殿なんて価値がないんだよな。もう一つ海底神殿を探さないといけなくなったんだ。そりゃあやけくそにもなるんだぜ。つらい。二つ目の海底神殿を見つけてやっとスポンジ部屋にたどり着いたんだぜ。ここまで長すぎました。おい霊夢、ネザー要塞があったところ歪んだ森だったし、普通にエンド要塞探した方が早かったんじゃないか。あんたがスポンジ部屋破壊したからじゃないの。まあ海底神殿の部屋の生成もランダムらしいので、そもそも最初の海底神殿にスポンジ部屋がなかった可能性もあるかもですね。よくスポンジの乾燥が終わったんだぜ。霊夢の話では金をスポンジで十字に囲ったらいいらしいんだぜ。え、また何か変なアイテムができたんだぞ。それは何なんだ。魔道具闇って書いてたわね。それを使ったらエンドに行けるの。それじゃあ早速使ってみるんだぜ。どうなるのかな。おう、うお、マジでエンドに飛んでこれたんだぜ。これは最高じゃないか。エンドに来るのが楽勝すぎたんだよな。あんたエンド要塞探した方が早いって言ってたじゃないの。この雷の力でエンドクリスタルは破壊できるのか。破壊できたみたいですね。まっすぐ飛んでいってくれるので、これはクリスタル破壊が楽々なんじゃないですか。お、直接エンドラに当ててもなかなかいいダメージが入ったな。これは楽勝すぎるんだぜ。パパッとエンドラを倒してやる。うやららららら、私の雷を食らえ。さあ。ブロックね、一発ではなかったけど、一瞬でエンドラを倒しきっちゃったじゃない。黄色の世界もマジで最強なんだけど。でも霊夢、もちろんこれで終わりじゃないよな。ふふふ、当たり前じゃない。私を誰だと思ってるのよ。え、これで終わりじゃないの。もう一体残ってるだろ。私と因縁のあるあいつが。それは間違いなくウィザーです。最後の黄色はエンドストーンでいいな。ロイザーが現れたんだぞ。さあウィザー、今まで私にしてきた数々の嫌がらせ、後悔させてやるからな。あれー、ウィザーがマリちゃんに攻撃して、勝手に自滅していったわね。むむむむむ、これじゃあ私の気が収まらないんだぜ。うおー、無限ウィザーだー。こうしてマリサは心に行くまでウィザーと戯れたのであった。めでたしめでたし。うおー、覚悟しやがれー。